できますよ。ここだけどっか行っちゃったの？操作的にどこにだと思うんですよね。そうするとこの絵じゃなくて、結構今電動工具とかあったりはないと実際多分そういうところで作るとも面白いかな。そうですね。もうつけたままにしといた方がいいかもしれない。外さないで。ありがとうございます。何なんかあれ乗ってたじゃん。乗ってたでしょ。うん。ちょっとねでかかった。あ、そう。もう 70% ぐらいちっちゃくてもよかった。すいません。はいどうもありがとうございました。なんでそんな遠くから切っとるの？紙重ねて厚くする。ああ、なるほどね。何もあ、すいません。お茶があれば緑茶がいい。できた。あ、すいません。
畜生。ジェルなので、それおかしいのはさ、本当にこんなね、2ミリもないようなね、弾薬みたいなやつがあるんで、それをこのぐらいのボトルにガラガラって水を詰まってこれがいっぱいになるってことですね。で、昔ペイントだったらこれなんだよ、そのペイントだみたいな人が面白いんだけどね。どうしたの？東京いいかな。ああ、まあ。パスやね。ダメなんですよ、巻き直すんですよ。これで簡単に。1から5倍ということはゼロになる、当倍になるからとドットサイトにもなるんですよ。こういうね、丸いレティクが出てくる。
こうね、十字のレティクルなんだけど、真ん中の十字のここだけに光る。光らせると。で普通にやってると光らせなければ普通の十字のレティクル、丸がついて十字のレティクルしてる。まあでもこれは大丈夫だよ。また入ってくるから。こっちは普通の当倍っていうか9倍、4倍から9倍ですね。あ、3倍から9倍。安いよ、もう4倍ほど売れてるのかな。いや、よくね、そういうのはさ、ここにさ、何メーターかとか、何メーターかとか、79、80でいきなり出してるからさ、これもしかしてすげえ強くねみたいな。これ嘘じゃんこれみたいなさ、測ったらさ、平気で90を超えてたりさ。なんだよこれ。トリプレクターもいいけどさ、ガスなんじゃん。あれガスですよ。あれ電動ガンがあれば面白いんだけどね。海外で今度出すらしいですね。だけど日本には入ってこない。ただあれがどんなもんかね、あの大きさの電動ガンでさ、いやそんなでもないじゃん。だって作り作ったらいいじゃん、そんなの。そうだよ、ちっちゃいんだあれ。で、なんだ、ストックを開いてやっとこんなもん。だからこう持った感じハンドルみたいな。そんなようなところにね、そうあって、そこに入ってたんだって。そんで、そこがだからやめることになったら、そういうことになったらで、だからね、本当に言ったからダメなとこあるじゃん。だけど、OK だったら絶対に英語使った方がいい。90で25ぐらいでいったりすると、最高の人、この俺、何回かって自分で修正したら。そう、それができるんだよね。だから最初の時だってね、玉突きになんか出るんだよね。だからね、0.2だとね、回るんだよね。こうなって、風によってこうなって、才能。で、わずか 0.05 の差なんだけどさ、違うね。25は使ったことない。25を使うとね、30結構富士店で30メートル闇を使う。T が使うんだよね。結構ロングレンジで打つんだよね。で30メートル先で当てようとすればやっぱ25じゃないと厳しいかな。T はでもオープンフィールドだとね、25も2も当たってもあんまり変わんない。そう。接近戦じゃないから。緊急だったらそれをいて。それをこうやったんだよ。